ちらです。石川県金沢市、いつ雨が降ってもおかしくない体感ですが、降ってこない。外に出る予定はないですが、降りそうで降らないこの状況がくしゃみが出そうで出ない感じと一緒と送っていただきました。そうですね、怪しい雲行きとなっておりまして、いつ降ってもおかしくない、そんな雲の様子ということでした。石川県内ですね、すでに曇り空や雨空の報告届いておりまして、日本海側から雨雲が流れ込んでくる可能性がありそうです。では続いて北日本です。